あんまり我慢しすぎるとね、お部屋まで持たなくなっちゃうからね。そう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 。トイレ行きたいって言った場合、鍵がないと入れないんで。今どこにいる？我々西館。11階にいるの。これ11階？屋上の抽選が当たらなくて。ここは抽選なんですね。あやちゃん危ないよそこ。ピカチュウ入んなで早く。大丈夫。まだまだだよ。あ、ここ行ってる。ちょっと待って。ゆうた、行っても空いてないから。よし、じゃあちょっと戻ろう。鍵を借りる気でも私連れてくるんですけど。それで、開け方は。左側に回して。ありがとうございます。ゆうた、おトイレ行くよ。あ、めっちゃ高いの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 。できた。今日花火はね、まだあと1時間ぐらいかかりますよ。対してちゃんと開かれてる。ただ時間差でちょっと読んでからパー。出てきたよ。
外側に声が入る。聞こえちゃう。あ、終わっちゃった？試験くらい。これのやつだったら。ありがとうございます。パパのさ、いつも端っこにトイレじゃない。お水だよ。喉が開いゆうた、ゆうた、開けてあげなさい。家に取りに行って、水筒に入れてきた。空気、パパと一緒に水筒に入れて。花火って木で頭にかけて。ケチャップ、女子力高い。あ、ピンクのお椅子がいいの？8時から戻って片付けて出かけてだと結構きついと思う。しばらくしたら回します。どうした？冷たい。冷たいこれ。
見えるでしょ、ここで。今上がってる。これ買ったことない。実は別にうちはどっちでもいいんで。あと20分ぐらいでもうバッチリ花火なんで。見て帰りますが、うちは。鍵をお借りするか、来ていただくかどっちかします。ゆうたくんは全部見たら、お泊まりに帰る。お泊まりしない。お家に帰る。そうなんです。それを見て帰ろうかなと思って。どこに帰るの？どこのお家？まだ花火やってた。落ちてきた。ママにもやられてるけど、ありがとう。あいちゃんが言ってましたよ。大きいの上がるよ。大きいよ。キラキラだった。これ座って。あ、じいじもお風呂入っちゃったって言ってた。あんまり近づけると痛いやつ。なんで髪の毛巻き込んだりする。あとね。できるんだ。今みたいにちょっと赤くなってるのは低いかな。
ありがとう。そうでさ。もう大丈夫。火薬がもうね、燃えないから大丈夫。姉ちゃん眠い。姉ちゃんね。今からアイスクリーム食べる。ゆうた、ピカチュウ見たら帰るからね。ピカチュウ見たら帰るからね。いい？食べるって言ってるから、ちょっとあいちゃんだけ先に戻ってきてもらって、アイス食べさせて、で、片付けしてるよ。ゆうちゃんも諦めたいかな。あれでもゆうた、今戻ったらピカチュウ花火見れないよ。いいの？アイス食べたいのに。ピカチュウ花火はいいの？見れないよ。こんだけ頑張ったけど、あと10分だよ。ピカチュウ花火まで。もういいの？
아, EMI가 되네. 지도가 되네. 그래 보자.
おでかっ。ここでいいかね。すごいね。こっちにいるよって言ったの？実家にいるよって言ったの？